美味しい。奥奥熱い。こっち、こっちだと熱い。うん。うん、来た。おいしそう。思ったより暑いな、日差しが。ベビーの頭があるで帽子ないから、もうちょっと風があればな。ちょっと違うんだけど、今日は風がなさそうだ。ミルク、本当にこれ牛のミルクかな、オーガニックミルクかな。たまに風が涼しくて、今食べるか。なんで出る、これ1個だけ。え、多分高いって思ったんだろうなと思って。そうだから、あんまり買いたくねえんだろうなと思ったから1個だけにしたでも半分とする。うん、うん、うまいうまい。うん、おいしい。この値段半額になったの？うん。うん。明日までだから、今日までだからね。うん。今日中に食わなきゃ。うん。おいしい。これどうやって食うの？このまま？ほら、パンに挟んでホットサンドで焼いても食ってもいいんじゃない？いつもみたいに。はい、アイス食べさせて。美味しいかな。あれだね、食べ物とかはないんだね、こういうの。ん？なんかレストランみたいのはないんだね。うん。うん。ああ、歯が歯弱くなってる。もう夏なんだよな、ここ。すごいよな、ヘミの。ネパールね、ネパールの家も田舎の家も山なのね、暑いね、うん、でこういう木の下に座っても涼しいんだよ、外。うん、山は涼しいよ。だから僕だから町より日差しが暑い。そう、涼しいんだよな、うん、日差しが暑いだけ。これはどこにでも暑いからな、俺は。ミルク飲む？うん、大丈夫。同じやつだから、これ。眠くなってくるな。美味しかった。これ食べたいけどダメなんだろうね、このまま食べちゃう。ルビールビー、うん、これダメ、このまま、うんうん、今全部食うのは嫌だ。家で食いたい。あげんなよ。あげんな。ゴミ捨てあるかな。うん、ある。リラックスするね。うん、でも子供いないとつまんねえな。子供がいればなって考えちゃうから楽しいね。子供いたらちょっとあれだけど、でもね、二人だけだからね。うん、寂しいな。ここに子供がいればねって騒ぐから思っちゃう。ちゃんと楽しめない。来年また来ればいいよ。あぶ、キャンプ。